風で飛ぶ花粉。なんでくしゃみが出るの？蝶々だ！ひらひら飛んでるね。これはアゲハチョウだね。羽の模様がきれいね。くしゅんくしゅん。いいにゃん、くしゃみしたけどどうしたの？もしかして風邪ひいたのかな。なんだか急に鼻がムズムズして。おやおや、今は春だから、もしかしたら風邪じゃなくて花粉のせいかもしれないよ。花粉？ジョーくん、花粉って何？花粉というのは草花や木などの植物が種を作るためになくてはならないものなんだよ。私、ひまわりや菜の花から種を取って育てたことがあるわ。ミーニャン、それはとてもいい経験だね。植物に咲いた花の中にはおしべとめしべというものがあって、花粉はおしべについている細かい粉のようなものなんだ。花にある粉だから花粉なんだね。そう。花粉は花に蜜を吸いに来た虫にくっついたりして別の花まで運ばれるんだ。そうして運ばれた花粉がめしべにつくとやがて種ができるんだよ。ひまわりや菜の花の種もそうやってできたのね。そして植物は種から芽を出してやがて大きくなってまた花を咲かせるのさ。お花に花粉があることはわかったけど、花粉がくしゃみとどんな関係があるの？くしゃみが出るのは花粉が鼻や口から体の中に入ることが原因なんだ。でも私は今までお花を育てていてもくしゃみが出たことはないけど。実は花粉にもいろいろな種類があるんだよ。その中でもミーニャンが育てたような花の花粉は虫たちに運んでもらうために虫の体にくっつきやすいようにベタベタして粘り気があるのさ。だから風で飛ばないから私たちが鼻や口から吸い込むことはほとんどないんだよ。じゃあどんな花粉だとくしゃみが出るの？くしゃみが出やすいのは山に生えている杉やヒノキという木に咲く花の花粉なんだよ。ここから山は遠いのにどうして花粉が体に入ってきちゃうの？実は杉やヒノキは花粉を作っておしべの役割をする雄花とめしべの役割をする雌花が別々に咲くんだけど、花には蜜がないから虫は寄ってこないんだ。だから種を作るためには雄花の花粉を雌花のところまで風に乗せて運ぶ必要があるんだよ。花粉は軽くてとても小さいからこんな風に風と一緒にあちこちに飛んでいくのさ。うわー、花粉がいっぱい飛んでるぞ。そうして風に乗った杉やヒノキの花粉は遠くの山からでも私たちが住んでいるところまで飛んできてしまうんだよ。それが知らないうちに鼻や口から体の中に入ってしまうのさ。でもどうして杉やヒノキの花粉が体に入るとくしゃみが出るのかしら？鼻や口から花粉が入ると体は何かおかしなやつが入ってきたぞと感じてまず抗体というものを作るんだ。花粉が入ってくるとわかるんだね。その抗体は次に
肥満細胞という細胞にくっつくんだ。そして抗体がついた肥満細胞は新たに入ってきた花粉を追い出そうとして働くから、それがくしゃみなどの症状として出るようになるというわけさ。そんな状態が続くと花粉症になってしまうんだよ。花粉症？花粉症になると毎年杉やヒノキの花粉が飛ぶ時期にくしゃみが出るようになってしまうんだ。もしかして私も花粉症になったのかしら。どうしましょう。一度お医者さんに診てもらった方がいいかもしれないよ。花粉症はいつ誰がなってもおかしくないからね。僕も花粉症になっちゃうかもしれないんだ。花粉の話を聞いてたら、なんだか鼻がムズムズしてきちゃったよ。花粉が飛んでるといけないから、そろそろ私の家に戻ろうか。そうね、戻りましょう。そうしよう。体にも花粉がついたりするからね。まだムズムズするよ。おやおやおや。文字侍。毛筆一刀流、いざ書こうぞ。みつつばばちちみつばち。また書こうぞ。これは何かな？手や足が見えるね。なんだろう？だんだん見えるようになってきたよ。これはゴリラだね。動物園で見たことあるかな？風で飛ぶ花粉。花粉を入れない家。あら、またアゲハチョウが飛んでるわ。さっきの公園からついてきたのかな。窓を開けておいたら、お家の中に入ってきてくれるかな。みんなどうしたんだい？外にアゲハチョウがいるから、窓を開けて入れてあげようかなと思って。蝶は家の中よりも外を自由に飛んでいる方が楽しいんじゃないかな。それに窓を開けておくと家の中に花粉が入ってくることがあるよ。花粉が入ってきちゃうんだ。じゃあ開けないようにしないとね。でも、窓を閉めっぱなしにしてると、お家の中の空気が汚れちゃうってママが言ってたわ。心配はいらないよ。最近の家は
窓を閉めたままでも家の中の空気を入れ替えられるようになっているんだよ。ジョー君のお家もそうなの？そう。こんな風に壁に穴を開けていて、外のきれいな空気をお家の中に取り入れられるようになっているんだ。そして機械を通してから家中に張り巡らせたパイプで送り届けているんだよ。目に見えないけど、お家の中にこんなパイプが通ってるのね。うん。そして家の中の汚れた空気は別のところから取り出して、また機械を通して家の外に吐き出しているのさ。こうして外の空気と家の中の空気をいつも吸ったり吐いたりしているんだよ。ああ、まるでお家が息をしているみたいだね。ペン丸、それはいい例えだね。この仕組みを換気システムと言うんだよ。換気システム？ちょっと待って。でも、外の空気をお家の中に入れたら、花粉も一緒に入ってきちゃうんじゃないの？うん。ミーニャンの言う通り、そのまま外の空気を入れると、花粉も一緒に入ってきてしまうよ。だから、換気システムには、フィルターというものがついているんだ。ジョー君、フィルターって何？フィルターは、外の空気の中に混じってるホコリや花粉なんかを家の中に入れないように捕まえてくれるんだ。ホコリや花粉を捕まえるって、なんか虫取り網みたいだな。かわっち、フィルターも網の目が細かいと花粉をよく捕まえられるよ。じゃあ、私の家についているフィルターがどれくらい花粉を捕まえるか、ちょっと実験を見てみよう。この仕切られた2つの箱の間にそれぞれフィルターがついていて、右側が家の外、左側が家の中ということだよ。右の箱で杉の花を振って花粉が映る特殊なカメラで見てみると、花粉がいっぱい飛んでるわ。見てるだけでくしゃみが出ちゃいそう。じゃあ花粉はどんな動きをしているかな？あれ？下の箱は全然花粉が飛んでいかないよ。うん、その通りだね。私の家の目が細かいフィルターは花粉をほとんど通さずにきれいな空気しか家の中に入れないというわけさ。なるほど。ちょっと待ってね。ほら、これ。フィルターがついてるってことは、お家がマスクをしてるみたいだね。うん、そういうことさ。みんなもホコリやばい菌を体に入れないようにマスクをするよね。ええ、お掃除するときにマスクをするわ。僕も風邪をひかないようにマスクをするよ。そうだよね。フィルターはマスクと同じような役割をしているのさ。空気は私たちが生きていくのに欠かせないものだから、体の中にも家の中にもきれいな空気を入れることはとっても大切なことだよ。ジョー君のお家と同じフィルターがあれば、もう窓を開けなくても大丈夫だね。お家に花粉が入ってくると困るもんね。もう少し季節が変わったらスギ花粉も少なくなるから、また外で遊ぼうね。外の方が楽しいもんね。あったかいしな。様の下で遊べるの楽しいな。ボールも持っていこうか。文字侍。
糖質一刀流、いざ書こうぞ。ね。目、じ。じ、ろ。ろ、目白、また書こうぞ。暮らしてくのに集まれ。私ジョー君、お家が大好き河内はサッカー。ミニョンはリボン。ペン丸はアイスクリーム。君は宇宙の地球の君の夢中を探検冒険新発見。宇宙の地球のお家の中もハテナや不思議で溢れてる。見つけてくの考えてくの。わかっ